動画像に比べると。見えるやろ。カメレオン。そんなでかいわけないんだよね。生まれ方は違う。養殖がそうだ。獣。イルカ。イルカ？イルカ。イルカ？イルカ。イルカ。赤ちゃんの席はそれを見る。なんかあれ違う？そんなどうしたの？お嬢様元気？どう？一番左にすごいなんかぶら下がってる。で、うんこじゃない？ってことあれ男子。男子も言ってるじゃん。絶対おちんちん。何今なんか泣いた？パオンじゃない？あ、なんかあそこになんか言ってる。喧嘩してる？全然パオンじゃないの。なんか一匹さ倒れてる。ちっちゃい子。うん、ちっちゃい子。あ、いや、じゃあ、あ、あの子？あ、その子泣いてんの？うん。ポンって泣いてる。なんで泣いてる？倒れた。なんで倒れた？わかんない。今生まれたばっかり。何の時期？まだ来ない。だから坂みたいなわがまま言ってるさ。疲れたってばーって言って。飯持ってこいよ。ご飯やる。ご飯くれよ。しょうがないな。さっきのおじいちゃん。お父さんうぜえなって思う。またひっくり返ってるやん。もういいって。放置していったよね。自分で立って歩く。失礼。だからパパとママもやるやん。放置するやん。失礼極まりない。ゾウ扱いしないで。そうなの。さあ、そうやって放りとかれてるからもう余計またあの間に割って入っていくとことかそっくりよ。あんなに放置されてんのよ。私はここっつって。パパとママの間からかしてまた割り込んでいって多分スリスリ